2025年9月14日、神の家族主イエスキリスト教会にて、主イエスキリストの皆によって日曜礼拝を開催いたします。はじめに使徒信条を聖書いたします。使徒信条。我は天地の作り主、全能の父なる神を信ず。我はその一人子、我らの主イエスキリストを信ず。主は聖霊によりて宿り、乙女マリアより生まれ、ポンテオピラトのもとに苦しみを受け、十字架につけられ、死にて葬られ、黄泉に下り、三日目に死人のうちよりよみがえり、天に昇り、全能の父なる神の右に座したまえり、賢より来たりて生ける者と死ねる者とを裁きたまわん。我は聖霊を信ず、聖なる行動の教会、生との交わり、罪の許し、体のよみがえり、とこしえの命を信ず。アーメン。それでは皆さんと賛美してまいりたいと思います。差し支えなければお立ちになって共に主を賛美してまいりましょう。旗を
力に死の力に打ち勝ってよみがえられた勝利の主キリストはキリストは生きている私の主は生きているキリストは生きている私の主は生きているもう一度宣言していきますキリストは生きている私の主は生きているアーメン主に大きな拍手を捧げましょう感謝します主よありまで使いますら
心乾いた心を持って主よ御前に今行きます拙い賛美だけれど心込めて偉大なあなたの御業を変わらないあなたの愛を大いなるあなたの皆をたたえますホザナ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 イエスに栄光あれホザナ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 イエスに栄光あれ清い手を高く上げて主よ御前に今行きます小さ心込めて捧げます偉大な偉大なあなたの御業を変わらないあなたの愛を大いなるあなたの皆をたたえますホザナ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 イエスに栄光あれホザナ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 イエスに栄光あれホザナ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 イエスに栄光あれホザナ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 イエスに栄光あれしばらくお祈りの時間を持ちたいと思います今日も主の御前に出て主よ私の乾いた心をどうか満たしてくださいと祈り求めていきましょうまたこの1週間どんなことが起きても今日はすべて主の御前に委ねまた感謝を込めて祈りを捧げていきましょう主よ
座りください。お祈りを捧げます。ハレルヤ、天の父なる神様、あなたの皆を褒めたたえます。今日も週の初めの日にこのように共に集まり、またオンラインにも共につながり、あなたに礼拝を捧げられるお恵みを感謝いたします。あなたこそ我が岩、我が救い、我が櫓、私は揺るがされることはない。この御言葉を信じて、私たちはどんな時にもあなたを信頼します。そして私たちの心をあなたの前に注ぎ出します。どうぞ今日も私たちに目を注いでください。そして慰め励まし強め、私たちを義の道に導いてください。今日は特別に高見沢先生をお招きしてあなたの御言葉を取り次いでいただきますが、どうぞ聖霊様の豊かな油注ぎによって大胆に語ることができますように力を与えてください。聞く私たちも聖霊の力によって悟ることができるように導いてください。この礼拝始めから終わりまであなたの栄光と祝福で満たしてくださいますように、このお祈りを私たちの救い主主イエス・キリストの皆によってお祈りをいたします。アーメン。それでは皆さんで10回を聖書いたします。10回。私はあなたをエジプトの地奴隷の家から導き出したあなたの神主である。あなたには私以外に他の神があってはならない。あなたは自分のために偶像を作ってはならない。上の天にあるものでも下の地にあるものでも地の下の水の中にあるものでもいかなる形をも作ってはならない。それらを拝んではならない。それらに仕えてはならない。あなたの神、主である私は妬みの神。私を憎む者には父の咎を子に報い、3代4代にまで及ぼし、私を愛し、私の命令を守る者には恵みを1000代にまで施すからである。あなたはあなたの神、主の名をみだりに口にしてはならない。主は主の名をみだりに口にする者を罰せずには置かない。安息日を覚えてこれを聖なるものとせよ。6日間働いてあなたのすべての仕事をせよ。7日目はあなたの神、主の安息である。あなたはいかなる仕事もしてはならない。あなたもあなたの息子や娘も、それにあなたの男奴隷や女奴隷、家畜、またあなたの町囲みの中にいる寄留者も、それは主が6日間で天と地と海、またそれらの中のすべてのものを作り、7日目に休んだからである。それゆえ主は安息日を祝福し、これを聖なるものとした。あなたの父と母を敬え。あなたの神、主が与えようとしているその土地で、あなたの日々が長く続くようにするためである。殺してはならない。姦淫してはならない。盗んではならない。あなたの隣人について偽りの証言をしてはならない。あなたの隣人の家を欲してはならない。あなたの隣人の妻、男奴隷、女奴隷、牛、ロバ、すべてあなたの隣人のものを欲してはならない。それでは今日は、特別なことがまた続きまして、田島勝子姉妹にお証しをお願いしてあります。よろしくお願いいたします。
こんにちは。ニーハオ。アンニョハセヨ。せんべの。ハロー。皆様、こんにちは。今日は敬老の日ということで、母がお明かしをさせていただきます。一昨年の敬老の日にも母がお明かしをさせていただきましたが、その時おられなかった方もいるので、今日はその時のことをざっとお話ししてから、続きを質問形式でちょっとお尋ねしたいと思いますので、よろしくお願いします。前回お話ししたことです。母は昭和11年生まれ11年1月2日生まれで89歳になります。で、母が生まれたのは竹の塚の駅の向こうの増田橋というところの近所で生まれ育ちました。母の育った家には本当にたくさんの偶像がありまして、本当にトイレの神様とか、なんかいろんな張り物をしてあったり、もう本当に10を超える神様がいたそうです。で、特に母の家の庭には大きな稲荷神社がありまして、母の父親はその祈祷師をしてまして、でただの祈祷師さんではなくて、なんか病気治っちゃったり変な占いをしたりする祈祷師さんだったそうです。有名なところだったそうです。その中で育って、きました。母はそういう環境で育って、偶像の中で育ってきました。で、母が中学生の頃に父親が亡くなりまして、本当に勉強が好きで高校に行きたかったんですけども、うちでは出せないということで進学を断念して少々ぐれていたそうですで、18ぐらいの時ですけれども、体を壊しまして、ほとんど寝たきり状態ということで、100メートル歩くと本当に息が切れたりして、東大病院に行ったけれども原因も分からずということで、本当に、悲しい精神を送ってたんですけれども、その時に兄嫁さんに、あなたがいるとうちは暗くなるしお金もかかるからと嫌味を言われて、死ぬ気になって就職をしました。で、その就職先が文房具店だったんですね。文房具屋さんだったんですけど、そのお店の人、私の父ですけどと結婚しました。で、その文房具屋さんをしている時に、母の大好きな焼き芋を持って熱心に来てくださるおじい様がいました。で、そのおじいさんは母が焼き芋を好きだったことに気がついたようなんですけども、毎回焼き芋を持って聖書の話聞きに来ませんかって、そのおじいさん熱心に誘ってくれたそうなんですね。で、本当に日本人らしいんですけど、悪いから1回だけ行こうかって、でも1人じゃ行けないから、妹、うちのおばですけど、おばと一緒に、じゃあ2人で1回だけね、義理がたく1回だけ行きましょうということで、その、おじいさんの行っている家の教会に行きました。で、その時に母は聖書の話を聞いて本当にびっくりしたそうなんですね。で、世界を作られた神様が本当にいらっしゃる、天地創造が本当にあるという、この神様こそ本当の神様だということと、それから自分の罪が許されるっていう十字架の話、この話が一度目で本当に心にスッと入ってきて、クリスチャンになりました。で、本当に、いろいろ父が不信者だったので、もう本当に飲む打つ買うの他にいろいろな反対があって、大変な中をずっと信仰生活を続けてきました。で、父が交通事故を起こして交通刑務所に入ってしまったりで、その時に兄弟6人だったのにとっても生活が大変だったり、それから、離婚訴訟を何度もされて、本当にサタンって嘘つきって聖書に書いてあるけど、本当にこんなにすごい嘘つくのっていう嘘をつかれて、裁判を受けたんですけど、神様が働いてくださっていつも勝利逆転勝利ということで、もう牧師先生の先代の牧師先生の家系が弁護士の家系だったので、本当に、力強い助っ人がついてくださって、
本当にそこも通り抜けて、最後本当に稔牧師が結婚する時になって、もうお子さんたちが成長したから、それだけ離婚したいんだったら離婚して差し上げなさいということで、最後もすごい嘘いっぱいつかれて、すごいことたくさんあったんですけども、逆転勝利で離婚訴訟が成り立って、母が聖書に書かれている通り、本当に自由の身になって、本当に教会に仕え、イエス様に仕えられるようになりました。でここまで、助けられてきたことを前回お話をしました。で今日はその時お明かしできなかったことを少しお話しさせていただこうと思います。本当にびっくりしたんですけど、先週の日曜日に話してくれないっていきなり言われまして、で母の方も今ちょっと体調崩してまして、で本当に月曜日はちょっと牧師さんみたくいつも月曜日はちょっと伸びて休んでるもんですから、月曜日は練習ができなくて、水曜日は祈祷会来るためになんか体調を整えて、結果的にちょっと2人でどうしようかって話したの金曜日の晩で、今日は質問形式で私が質問して、それに母が答えてくれるという形でお話しさせていただきたいと思います。で、結婚について1問目ですけど、結婚について少し聞かせてください。クリスチャンになる前に結婚しましたが、どういういきさつでどういうわけで結婚するようになりましたか。またどんな理由で結婚を決意しましたか。少し話してください。主人の父親が気に入ってくれまして、私の働きぶりをじっと見てたようなんですけど、あの子を嫁にもらいなさいということがあったので、結婚を進めてくださったようなんです。でそのことで私は結婚を承諾しました。結婚を決めた理由は、文房具の仕事が大好きだったんですね。朝出社すると子どもたちが店の中にいっぱいいて、お姉さんお姉さんお姉さん、さて夏休みになると子どもたちがみんな宿題を持って私のところに来て勉強を私はまだ中学卒業して5年ぐらいですか。ですから教えられたんですけども、みんな真剣に、そして本当に楽しく、もう季節に関係なく喜んでみんな来てくれました。それがとても生きがいで、あと私にとってそれが全部体が丈夫になったんですね。入社式の時に主人からあなたは丈夫ですかって、前の方は弱くてお店を閉めなければならないほどだったんでって言われた時に、どうしても私は死ぬ気で働くことになったもんですから、主人に嘘をつきまして、丈夫ですって言ったんですね。でも本当にもう子どもたちに囲まれてると元気がどんどん出てきて、毎日本当に仕事に行くのが楽しくってそんな日々を送りました。そしてこの仕事がずっと続けられるっていうふうに思ったら、その結婚の申し出を本当にもうお金のことを心配しないで、ここにいれば私一生幸せな生活ができると思って結婚を返事をしました。主人の父親が非常に財産のある方で、また名誉もある人で、日本家具会の会長をやって戦後たくさんの家具を全部、東京都内も全部焼けてしまったので、その家具も何も作ればどんどん売れるって、たくさんいろいろなデパートに収めて、当時は100人からの従業員がいたという、私が勤めた頃は30人ぐらいの従業員がいました。そのことを見て、もうこれだけいっぱいお父さんの財産があるんだったら、もし主人がどうであっても私は一生お金に困ることがないなって、本当にそういう気持ちが非常に今から思うとすごくなんか嫌なお金のことばっかり考えてる
人間でしたけど、そんな形で結婚を決めました。そうですね、なんかお金があって好きなこと続けられてこれでよしってこうしたんですけど、そうじゃなかったみたいなんですね。後でまた話しますけど、じゃあ2つ目の質問です。続けて救われてから続けて礼拝に行けましたか？礼拝は出ていたんですけど、間もなく主人の父親の工場が火災で燃えて類焼してしまったんですね。その後いろいろあって文房具のお店を辞めて五反野を離れる千葉の方に引っ越すことになって礼拝に行けなくなってしまいました。本当は千葉の方にも教会があったんですけど、出かけたんですけど、どうも違う教会でしっくりしない。そしてだんだんこう離れていってしまったんですね。じゃあ3つ目の質問です。礼拝から離れていた時の生活、だいぶ大変そうだったんですけど、具体的に教えてもらっていいですか？はい、本当に何から話してよいか分かりませんが、どん底の生活でした。働かない人もね、もともとね。主人はもちろん働くことがない、定職がなくていろいろなことをやってましたけど、お産の時も費用を助産婦さんに払うことができないんですね。そして払う日にちも迫ってきて、私は母に手紙を書きました。私のタンスと私のこたつを買ってもらえないだろうかって、お金を貸してっていうことが言えなかったんですね。この部屋は西日であったかいんで、こたつもいらないしタンスもいらないから買ってほしいんですけど、母はその手紙ですぐ分かって費用を立て替えてくれました。そのお産をした時に私自身が生活も大変だったので内職をしたんですね。もう生まれて10日目ぐらいから内職を始めたんですけど、それが全部体に来てしまって胃痙攣を起こしてしまったんですね。でも本当にもう七点抜刀の苦しみだったんですけど、子供たち2人がそばでお母さんどうしたの?」って「ちょっとあなたたち大丈夫だからね、隅の方に行って静かに遊んでてちょうだい、もう少しで治るからね」。もう私は汗びっしょりになりながら「イエス様はごめんなさい、イエス様はごめんなさい、助けてください、子供たちがいるんです、助けてください」って祈ってました。どのほどだったか分かりませんけども、ずっと痛みが消えてきました。主人が帰ってきて「なんで病院へ行かなかったんだ」となってましたけど「お金がないんです」って、それ一言だったんですね。あるいはまた子供たちがどっかへ出かけることも何もしない、とても悲しいことがあったもんですから、姉の引っ越した先に行こうっていうことを決めたんです。その悲しいことっていうのは主人がやってはいけないという、売ってはいけないという、要するに借款法っていうのが国で決められまして、物差しが1センチ2センチじゃなくて1寸とか、そういう着物とか建物とかみんなそれが数字で借款法がそれを全部変えてセンチにしようって、それは売ってはいけないっていう禁止条項になって、そのところに主人は目をつけて、そう作る人も探して内緒でやってはいけないことをやってました。そして西新井大師で21日の何か祭りがあるそうなんですけど、その時にお店を開いてやってはいけないものをやってたんですね。その時にそのヤクザの人が目をつけて「あんたはここでやってる、誰に断ってるんだ」って、お金を払わなければダメだみたいなこと言われて、そして仕入れ先をこっちの方に少し
ものを回すっていう約束をしてしまったそうです。そのおかげで、警察に捕まってしまいました。子どもたちが3人ともちょうど水暴走でひどかったんですね。警察の方が「僕はこういうものです」って名刺をくださって、もし何かあったらいつでも相談に乗りますからね。で、私は子どもの前で逮捕状手錠をかけないでください、陰行ってお願いしますってただそれしか言えなかったんですけど、そんな状態で、田島が刑務所に行ってました。その時に姉からのそういう手紙が来たので、子どもたちもいろいろ悲しいこともあったろうから、じゃあ姉のところに出かけようって行きましたら、姉の子供もいたもんですから、もう合流したらもうはしゃいじゃって、みんなで2階にダーッと駆け上がったんですね。そして間もなく職人さんが浩二君、長男を、田島建設の社長ですけど、長男を抱きかかえて「落ちた!」って言うんですね。もう私はびっくりしまして、2階から落ちたんっていう、もうどうなってんだろうと思って、でとにかく急いで寝かして氷で冷やして、姉は病院へ早く行った方がいいよってお祈りをしながら浩二君の頭を撫でたらぷよぷよしてるんですね。これはもう頭も割れてるんじゃないかしら。でもイエス様、私にはお金がありません。また姉に言えば姉を心配させます。助けてください、何とかしてください、お祈りしてました。で姉が病院へって言ったけど「いいです」まさか主人は刑務所に行ってます、お金はありませんなんて言ったらとっても大変なことになるので、何も言えないでそのことも終わりにしました。まだまだたくさんの悲しいことがいっぱいありましたけど、神様はその都度助けてくださって許してくださって感謝してます。本当にね、どん底の生活を味わってたんですけど、教会に戻れることになりました。礼拝に戻ることになったきっかけはどういうことでしたか？はい、季節が本当に奇跡が訪れたんです。主人の父親がアパートを伊光町に建てたんですね。そしてそのアパートの中で喧嘩が絶えないで、もう管理の人が必要だというので管理をしてほしいと頼まれた。4畳半一つしかないんですね、アパートの空いてるのは。でも今まで住んでたところも落ちに落ちぶれて4畳半で住んでたのですから、4畳半に住むのはどうってことない。そして私の兄がなぜかものすごい大金をその時に私になぜかいただいたんですね。それで改築をして4畳半ではなく6畳に改築をしました。そして以降に越してきましたので、本当に5年ぐらい離れて教会に行くのは非常に恥ずかしくて、でも本当に帰れたことが嬉しくて教会に行けるようになりました。はい、次の質問です。教会に戻った後、すごい反対がたくさんあって、反対されて、神様に俺の給料から教会の電車代を出すなと言われたり、神様に食わしてもらえと給料を家に入れてもらえない時期があったそうですが、その時はどうしましたか？まず働かなきゃいけませんということを牧師先生にお祈りをしていただいて仕事探しをしました。子どもたちを2人ちょうど乗せられるような乳母車に2人を乗せて竹の塚の方面を歩いて探しました。暑い日で、今年ほど暑くはないんですけど暑い日でしたのでとっても疲れて、で知り合いのところに寄りましたら、実は竹の塚に千代田生命っていうのが来て
人を欲しがってるところがあるから紹介してあげてもいいわよって、本当に奇跡の仕事が、私は何でも仕事があるということは感謝なことで、じゃあお願いしますということで別れました。すぐにその千代田生命のお二人が来まして、子どもさんは全部預かるから勉強だけしてほしい。所長さんがとっても優しい方で、子どもたちを乗せて勉強の間、自家用車で食べたいものを食べさせて非常によくしていただいて、勉強をその間し働くようになりました。それだけではなく、お仕事をしたということは大勢の方に伝道ができたことですね。その仕事で私が与えられたところを回っていたところが本当に不思議なんです。この東井校長なんです。そして前にはこの辺りなんです。本当に不思議ですね。で、みのり牧師が生まれた時にはちょうど私が働いてすぐだったんですけども、私が話をするわけではない前のおばさんが、あなたはお産して休んでてもお給料届けてくれるのね、なんていい会社なの、私でできるかしらって言うんで、すぐに会社の方に電話をいたしましたら、そのおばさんも千代田生命に入社しました。ところがその方は長い人生歩んでいらしたから、たくさんの立派な友達がいて、次から次へと仕事がいっぱいありましてね、私はみのる牧師が生まれたばかりでまだ動かないので、茶箱っていうんですか、その上に布団を敷いてそこへ寝かせて、応援で生命保険の説明に1時間ぐらいはかかってしまったんだと思うんですけど、そんな風にして応援をしてました。そしてそのおばさんが今度集金に行った先にまたお年の召した方、その方も九州の人で、ものすごい度胸のある人で、それでその方がまた人を入れて、また次の方が人を、なぜか私が一番最初に入ったものですから、本当に多くの方が働いてくださったんで、組織長になっちゃったんですね。ところが私自身は生命保険というのはやったこともない、ただ伝道のためということだったんですけど、不思議と電話がかかってきて入りますということで、無理にお勧めすることもなく、お仕事が本当に滞りなく過ごすことができました。最後の質問ですね。じゃあこれで最後です。最後の質問です。自分が大事にしてきたこと、子どもに伝えてきたことはどんなことですか？本当にお仕事で忙しいし、体もこんな状態ですから、何も子どもたちにはこうしたっていうことはできませんでした。まず安息日に礼拝を休まないこと、これは私自身がすごく礼拝が嬉しくて、本当に毎日曜日を楽しみにしてたということですね。三男坊が母の日に私のことを作文に書きまして、嫌な時、嫌いな時、お母さんが怒る時、怒るの時ちゃんとうまく、そうですね。で、お母さんの好きな時、教会の時、私が教会へ行く様子を子供はみんな見てるんですね。本当にそのことは何も話さなくても子供がキャッチしてくれてたんだと思います。また牧師先生を尊敬すること、これは当たり前だと思いますが、学校でも先生が尊敬できないと
自分の事業がもう進みませんね。自分にみんなマイナスになってくる。それが私は牧師先生を本当に尊敬して、本当に言われたことにお従いしよう、御言葉をしっかり蓄えよう、本当に拙い、本当に拙い私ですけども、また当たり前のこととして収入の10分の1を献金することを、そのことを子どもたちに教えていました。イエス様が正義と憐れみと誠実こそしなければならないことです。しかし10分の1もおろそかにしてはいけませんと言われた通り、正義と憐れみ、誠実、10分11献金を大切にしたいと思いました。詩編の23編の言葉通り、主が貧しさの中から悩みの中から引き上げ、今まで導いてくださったことを感謝し、主を褒めたたえます。本当に感謝します。今日お証を聞いてくださってありがとうございました。ちょっとうまく喋れなかったところもあります。またいろいろ母に聞きたいことあったら遠慮なく聞きにいらしてください。今日は貴重な時間ありがとうございました。はい、素晴らしいお証しありがとうございました。それでは皆さんで年間聖句を聖書したいと思います。はい、3、はい。いつも喜んでいなさい。絶えず祈りなさい。すべてのことにおいて感謝しなさい。これがキリストイエスにあって神があなた方に望んでおられることです。それでは今日のメッセージ、高見先生にお願いしたいと思います。よろしくお願いいたします。おはようございます。またこのようにして共に礼拝をすることが許されて本当に感謝です。また素晴らしいお証の人生を通して神様に従うとこんなに人生祝されるんだなっていう、もう生き証のようなお証を聞いても感動しております。本当にありがとうございます。ますますお元気で主の証を続けて伝道を続けられてください。皆様には本当にモンゴル礼拝を許してくださるっていうね、特別なことをしてくださるだけでなく、去年からですね、田島先生にはモンゴルキッズの家の働きを応援していただいています。実は副代表、私が一応支援会の代表なんですけど、副代表としてもう支えていただいている、それをまた許してくださっていることを皆様に改めて心から感謝いたします。ありがとうございます。4月の終わりのモンゴルフェスタ、ここで開かれましたね。私も参加させていただきました。大成功でした。でもうそれに参加した人や CGN のニュースを見た方がいろいろフィードバックを送ってくださって、楽しそうでしたねとかね、よかったですね、いろんなフィードバックが私の方にも来たんです。それでだいぶモンゴルっていうことに対して日本って遠い国だと思ってたのが、モンゴルフェスタのおかげで少なくともクリスチャンの間では少し近くなりましたよね。でその後に何が起きたか、天皇陛下と皇后陛下がモンゴルに8日間も行かれました。これ8日間ってすごい長い日程なんですね。無理がない日程ということだと思うんですけど、8日間ずっと日本のニュースも、そしてモンゴルのニュースでもその天皇陛下の動きに対して報道されたそうです。ですから私の友人たちがナーダムってお祭りなんだねとかね、こんな遊びがあるんだね、いろんなことを言われるようになって、日本の中にモンゴルという国がもっと近くなったような状態でした。で、追い風を感じて、それでモンゴルキッズの家もちょうど今年が7周年なんですね。それで7周年記念の感謝の
講演会でもクリスチャンじゃない方もおいでになるから礼拝ではなくてセレブレーションのような形で開かせていただこうと思って今準備しています。なんと2週間後の金曜日、にお茶の水クリスチャンセンター8階のチャペルをお借りしてそのセレブレーションを午後2時から4時までということで開かせていただきます。お仕事を持っている方には大変申し訳ない、その日しか取れなかったんですね。それで、おいでになれる方はどうぞお時間を合わせて来ていただけたらまた素晴らしい楽しいモンゴルの、ね、文化を味わったり、またモンゴルキッズの家、これ7周年感謝記念会なので7年間の間にどれだけ神様の奇跡が起きて今に至っているかのお明かしをさせていただけたらなと思っています。どうぞお時間を繰り合わせていらしていただけたらと思います。これは東京モンゴル協会との共催ということでさせていただくことになっています。お祈りいただけたら感謝します。7年前に私このモンゴルキッズの家というのを始めたんですけど、その時は私モンゴルのこと何も知らなくて、文化も歴史も何も知らなくて、しかもモンゴルの言葉って大変難しいです。発音が難しい、もう息がいっぱい出るような発音で練習してみたけども無理だと思ってギブアップするぐらいモンゴル語は難しいんですね。で福祉ということも全然私は勉強したことない。実は進学校でね、韓国の進学校で異文化学とか宣教学っていうのを大学生レベルに教えてたのが私の仕事だったので、突然子供たち、私結婚してませんから子供育てたことないんですよ。で福祉の勉強もしたことないからどうやって子供を扱っていいかもわからない。しかもマンホールチルドレンに関係するので特別なニーズのある子供たちですから本当に自信がなかったですよ。私なんかにできるのかな。だけどもう神様が後ろからどんどん後押しするのでやるしかないっていうような状態になったので、本当に神様私にはできません、助けてくださいと祈りながら来たんですけど、こう聖書を見てみるとなんか立派でよくできて、もう本当に力のある人を神様用いないんですね。弱くて失敗してもうダメで情けないという人を神様たくさん聖書の中で用いていることを発見しました。で、そんな小さい人に神様が使命を与えて、そうすると力がないからできませんよね。できないので神様がそのできないところに力を与えてことが進んでいくのが聖書の中にたくさん書いてあって、こういうふうにして神様は栄光をご自分の手に握っておられるんだなというのが分かるようになりました。今日はね、聖書の中にたくさんそういう人物あるんですが、小さな女性ラハブという人に目を留めたいなと思います。ヨシュア記の2章に出てきます。2章の8節からなんですが、少しお読みしましょう。2人がまだ寝ないうちに彼女は屋上の彼らのところに上がり、彼らに言った。主がこの地をあなた方に与えられていること、私たちがあなた方に対する恐怖に襲われていること、そしてこの地の住民が皆あなた方のために震えおののいていることを私はよく知っています。あなた方がエジプトから出てきたとき、主があなた方のために足の海の水を枯らされたこと、そしてあなた方がヨルダンの川向こうにいたアモリ人の2人の王シホンのオグにしたこと、2人を整絶したことを私たちは聞いたからです。私たちはそれを聞いたとき、心がなえて、あなた方のために誰もが気力を失ってしまいました。あなた方の神、主は上は天において、下は地において神であられるからです。今、主にかけて私に誓ってください。私はあなた方に誠意を尽くしたのですから、あなた方もまた私の父の家に誠意を尽くし、私に確かな印を与え、私の父、母、兄弟、姉妹、
またこれに属するものすべてを生かして私の命を死から救い出すと誓ってください。二人は彼女に言った。私たちはあなた方に自分の命をかけて誓う。あなた方が私たちのことを誰にも告げないなら、主が私たちにこの地を与えてくださるとき、あなたに誠意と真実を尽くそう。そこでラハブは綱で窓から彼らを吊り下ろした。彼女の家は城壁に建て込まれていて、彼女はその城壁の中に住んでいた。彼女は二人に言った。山地の方に行ってください。追っ手たちがあなた方に出くわすといけませんから、彼らが引き上げるまで3日間そこに身を隠してください。その後であなたが行く道を進んだらいいでしょう。これはどんな場面かというと、カナンの町の場面なんですけど、カナンというのは神様がイスラエルのためにそこを与えた約束の地ですよね。この前に忘れてならない人物がいました。モーセです。今から3500年ぐらい前の人物だと思ってください。モーセはエジプトの中で奴隷状態だったイスラエルの民を連れて出エジプトしましたね。もう大変な出来事でした。エジプトの王様ファラオが奴隷たちに全部逃げられたって言ったらもう恥ずかしいことですから、絶対に逃がさないわけで、もう10の災害を通ってようやく、出てけって言われて出ていったのがモーセとそのイスラエルの一族といいますかね、もう何百万の数だったんです。そうやってエジプトを出ました。荒野に出たんでしたよね。もう荒野ですから何にもない、貧しい、本当に苦しい、もう本当に大変なところですが、神様マナを降らせたり、またどっち行っていいか分かんないですよ。荒野ですから方向指示もないし、ね、なんか何も分からない。でも雲の柱が出て、夜はそれが火の柱になって、こっちだよこっちだよ、動物が来たらそれで守るし、後ろからエジプトの兵隊たちがもう戦車でどんどん追いかけてきたんですけど、その時も間に立ってこのモーセとイスラエルの民何百万人を守ってくれたりしたんでしたよね。そうやって行き着いたところが紅海のほとりでした。そうやって神様に導かれたのに海の前に出ちゃったんです。どうしましょう。モーセが杖を高く掲げた時、信仰の杖ですね、高く掲げた時、東風が吹いてきてね、なんとこの紅海、足の海の水がもう壁のようになって、そこに乾いた地ができたんですよ。それでモーセとそして何百万人のイスラエルの民はそれを渡って、シナイの方に入っていったんです。ところがシナイの荒野の中で40年の訓練がありました。モーセたちが神様の言葉を信頼して約束の地にすぐ入らなかったからです。どうしてすぐ入らなかったのかっていうと、カナンの地に、約束の地に入っていくときに、実は石膏っていうんですかね、石膏、偵察隊スパイを12人送りましたよ。ところが12人が行ってみたら、カナンの地には巨人が住んでたんです。ブドウの房はね、人が担いでようやく運べるぐらいの大きさのブドウですよ。もう巨人の住む国、もう全部が大きくて、この12人のスパイたちは無理、私たちには無理、私たち40年も荒野をさまよって武器も何にもないじゃないですか、無理ですって言ってギブアップしちゃったんです。2人だけ、いや神様が行けって言ったから行こうって言った人がいましたね。それがヨシュアとカレブでした。モーセの弟子です。そして、いろんな40年の間にいろんなことがあって、神様はモーセに、モーセ、あなたとあなたの代は私を信じなかったから約束の地には入れませんよと言って、ここでストップされてしまいましたね。で、なんと従者であったヨシュアに、ヨシュア、あなたと新しい世代がカナンの地の中に入っていきなさいっていう状態なんです。でヨシュアは、私たちがこのカナンの地に入るんですか。カナンの地に入って最初にあったのがエリコという町です。
このエリコという町は考古学的な学者たちによると、ヨシュアがこの前に立った時にすでに5000年の歴史があるそうですよ。ヨシュアが立った時で、5000年誰も破ることができなかった町、その城壁がエリコの城壁です。そんなところにもう腹の40年、何にももう軍隊もちゃんとしたのないような私たちがどうやって攻めることができますか。ヨシュアもまた無理じゃないかと思ったけど、神様が行けと言うんだから行ってみようというのがヨシュアの信仰でした。ヨシュアはですからもう私にはできない。ヨシュアも小さい人物ですね。モーゼはすごい経験いっぱいしてますけど、ヨシュアはもうそれを見てきただけの人物です。だから私にはできないけど、神様が言うことをしたかったらできるかもしれない。だからどんなことでも神様が言うことを守っていくのがヨシュアのこれからの働きになります。神様の言うことに従いますけど、一応偵察隊を送ります。エリコの町どんな風なのか、どこを治めたらなんとかうまく中に入れるのか。今回は12人じゃなくて2人を送りました。でこのスパイ2人は一番目立たないところに隠れ家を見つけたんです。どこだと思いますか？遊女の家です。エリコは偶像の町ですから、偶像礼拝をした人たちは最後にその遊女のところに立ち寄って帰るというのが、この偶像礼拝のよく頻繁にやられていることなんですね。ですから神殿娼婦といって、神殿の中に、神殿のそばに置かれている娼婦の人たちのことを神殿娼婦と言います。その一人がラハブでした。娼婦の家ですから、あんまり人がねこう目立たないところにありますから、この2人のスパイは娼婦のところにちょっと隠れながら偵察しようということで、町の中を探っていたんでしょう。秘密のように内緒にして動いてたんですが、ユダヤ人っていうのは特別な顔がありますよね。鼻が大きくてね、なんか見つかっちゃったみたいなんです。見知らぬ人がうろついている。エリコの王様はそれがイスラエルだったら大変だ、絶対見つけてもう殺してしまおうということですよね。兵隊たちを町中に送ってこのスパイを見つけようとしました。ラハブのところにも来ました。ラハブのところに来たんですが、どうしたかというと、これがさっき聖書を読んだところなんですけど、ラハブはこの2人を隠すことにしたんです。家の天井のところです。屋根の上ですね。平らな多分屋根だったんでしょうね。そこに天の茎をいっぱい干し草として蓄えていたので、その中にこの2人を隠して、そして兵隊たちに見つからないようにしてあげたわけです。この2人に対してラハブがどうか私たちと契約を結んでください。私は今あなたたちお二人を助けますから、このイスラエルの民がヨシュアと一緒にこのエリコの町を襲ってくるときに、どうか私と私の家族を襲わないでください、守ってくださいっていう契約を結んだ場面です。なぜカナン人の女が自分の国を守るために兵隊たちにこの2人を突き出すんじゃなくて、どうしてこの2人をわざわざ隠してこんなことをしたのかということなんですが、実はラハブの表現の中に、言葉の中にいっぱいそれが現れているんです。まず第一に、主がアブラハムに現れて、モーセに現れてっていう表現をしていますね。なんとこの主という言葉があるんですが、聖書の中を読んでいて、主という漢字が太字の時と普通の主の字、細字といいますか、普通のフォントの時があります。普通のフォントはだいたいエロヒームというヘブル語で、全世界宇宙を作られた神様っていう大きな神様、もうね本当に偉大な神様を表す時にエロヒーム使います。だから聖書の中にもその神様が宇宙を作られたっていうのを言いたい時にはエロヒームが使われます。
ところがこの太字で主って書いてあるときは、イスラエル人はこのこと言っちゃいけないんですが、ヤハウェという言葉になります。違う神様じゃないんです。同じ神様なんだけれども、アブラハムを呼び出して、この時よりも2000年前ですよ。この時じゃない、今から4000年前と言ったらいいかな。今から4000年前、アブラハムを呼び出した神様。私の示す地に行きなさい。アブラハムついていったので、アブラハムがユダヤ人の父祖になりましたよね。それから500年後がこの、モーセとヨシュアの時代になります。そしてその時まで主っていうのが大文字ヤハウェで、ヤハウェってイスラエル人は言っちゃいけないので違う呼び方にしました。アドナイっていう言葉になっています。だから今でもユダヤ人たちはアドナイっていう言葉にして直接そのお名前を呼ばないようにしてるんですが、その時に太字の主になってます。どう違うのか。作られた大きな神様を示す時はエロヒム、アブラハムに現れて召し出して、モーセに現れてエジプトを出させて、ヨシュアに現れてカナンの地を治めるように、こういうふうにイスラエルのために遠くから見てるだけではなくて、関わって導いて助けて奇跡を行う、こういう神様だっていうことを思い出させたいときには太字の主アドナイが使われているんです。だから聖書を読んでて太字になったら、遠くの大きな神様じゃなくて私たちに関わってくださる神様だというのがこう思い出させられるような、そういう箇所なんです。なんとラハブはこの太字の主を使ってる。もう神は遠くにいて大きな神だけじゃなくて、アブラハムに、そしてモーセに、ヨシュアに現れてイスラエルの民をこんなにすごい奇跡を行いながら導いている神という認識がラハブの中にあるんです。次に、あなたたちに与えているという表現があります。神はイスラエルの民を通してこの地を与えて、神様の祝福の世界になさせようとしているということをラハブは認識しているんです。イスラエルという民を神が用いて全世界に祝福が及ぶように。これはアブラハムの証明の時に言われたことでしたね。またちょっと歴史が戻ってますよ。今から4000年前のね、アブラハムを召した神様が召したときに、アブラムでしたね。その時はね、アブラム、私はあなたを祝福します。あなたを祝福します。2番目、あなたの子孫、つまり家族、一族、子孫を祝福しますと言いました。あなたを祝福する人を祝福しますよ。あなたを呪う人は私が呪ってあげますよ。もうあなたのお友達、あなたに賛成する人も祝福する。そして最後に誰を祝福すると言ったかというと、全地の諸民族、すべての民族をあなたを通して祝福します。これが大事です。何のことなのか。今全地に散らされちゃいました。バベルの塔の後でもう全地に散らされちゃった人間が戦争したり戦ってもう大変なことになってるんですが、その民族全部をもう一度神様の祝福で覆いますよっていう約束がアブラハムなんです。その子孫に今ここに500年後にモーセ、ヨシュア来てるんですよ。そして、何と言ったか、あなたたちにこのカナンの地が与えられているんだ。そのカナンの地、今見てください。カナンっていうのは今イスラエル国がある場所ですから、ヨーロッパに近い、アジアに近い、アフリカに近い一番要の地ですよ。そこにイエス・キリストの後にペンテコステ、聖霊が下って、聖霊の力を受けた人たちが全世界に知ってたのはそこからでしたよね。もうこういう要の地がカナンの地なんです。だからまだそのことはね起きていませんが、神様はこの地を取られるっていうことはラハブは分かっていたんです。そしてラハブが言ってます。エジプト出ましたよね。当時のエジプト、今のインドから
ヨーロッパ、北アフリカまで全部持ってる、もうすごい国だったんですよ。そのエジプトの奴隷の人たちが出てくるなんてことはありえないのに、パロを屈服させて出てきたのがこのイスラエルの民でしたね。なのでもうエジプト出ましたよね、パロも何にもすることできませんでしたよねとラハブは言ってるんです。それだけじゃありません。足の海の水を枯らしましたよね。紅海ね、紅海の水を枯らして、そしてあなたたち渡ってきましたよね。男だけで60万ですよ。5人家族でも300万ですよ。300万の民が、子供も大人もお年寄りも病人もみんな渡ってくる足の水の、そういう出来事がその後ありましたね。でその後出てからアモリ人という強い部族がいたんですけど、そのシホンとオグという王様もやっつけましたよね。もうそういうのを実はカナンの人たちは噂で聞いて、おじけづいてますと。おじけづいてるけどこのサブミットしない、おじけづいてるけど負けましたって言わない、なんとかなるみたいなところもあるんでしょうかね。それでラハブは、こんな神様に導かれている部族がエリコに入ってきたら、とてもとても私たちにはかないません。神様が一緒にいる民をどうやって私たちは勝ち得ることができるでしょう。もう私はそういう噂を聞いただけで、私の血筋は全然あなたの血筋ではない、アブラハムの血筋ではないけど、どうか私を契約の中に入れてください、そう言ってお願いしたのがこのラハブの石膏の契約だったんです。もう少しラハブについて考えてみましょうか。ラハブってどんな人だったか少しお話ししました。神殿娼婦です。神殿娼婦というのは、そういう偶像がいっぱいあって、偶像のところに、お参りっていうんですかね、お参りに来ますよね。でお参りに来た最後に、男たちは神殿娼婦のところに寄って、そういう行為をすることが礼拝の最終的なものでした。神秘的な出来事なので、おそらくそういうことで、それはね、このエリコだけじゃありません。つい最近も今も世界のやる場所なんかでは行われています。有名なところで一つ言わせてください。その国から来た方がおられたらごめんなさい、事実なので、史実なのでお話しさせてくださいね。インドのヒンズー教の寺院にはたくさんの女の子が売られました。それで、その子たちは神殿娼婦として使われるわけですよね。それを見ていて、もう心痛んだエイミー・カーマイケルという宣教師がその子どもたちを救済することをしたのが、有名な話です。ですからもちろんインドだけじゃないです。もう世界中、とにかく偶像のあるところにはそんなものがつきものだということもお話ししておきますね。でラハブはそういう神殿娼婦です。多分貧しい家に生まれて売られて、そういう境遇だったんでしょう。ラハブにとって神々っていうのは、男たちが礼拝してその帰りに自分のところを寄って自分を蹂躙してひどい目に遭わせて、で帰ってくる。神々何やってんの、私の人生神々のおかげでもう何にも、もう本当にひどい目に遭ってます。そんな神々私信じられない、そんな神々に私は自分の人生なんか預けられないと思ってたんじゃないかと思うんですね。聖書に書いてないんですけど。で噂を聞いたら、エジプト、すごい国から神様の力によって出た民族がいる、モーセと一緒。モーセたちの時に10回が与えられたんです。素晴らしいですね。この教会10回を毎週読んでおられるんですか。素晴らしいですね。10回をモーセを通して民が与えられたんです。10回の中に現れているのは神の清さです。神のもう正義、そしてその神のその素晴らしさ、それに作られた似姿として作られた人類がどう生きなきゃいけないかを10回の中に見るじゃないですか。清い神様ですよ。正しい神様ですよ。
愛の神様ですよ。憐れみの神様。それを多分ラハブは感じ取ったんです。私はこういう正義を語り、そして清さを語り、人生の大切さを分かってくれる神様に私はついていきたい。血筋はないけど、どうか私をその中に入れてほしい。そうやって2人の石膏に出会った時に、自分をどうか私も助けるから、私と私の一族も助けてくださいとお願いした契約がこのラハブとの契約でした。上手に知恵を持ってね、天草の中に隠したので、逃げることができましたね。このあとヨシュアとその一軍ですよね、エリコの町を治めます。その時もすごかったですよね。何にも武器持ってないので、神様がぐるぐる回れって言うんですよ、一日一回。もうナンセンスなんですけど、ヨシュアにとっては神様のナンセンスはナンセンスじゃないんです。神様が言ったら絶対それは素晴らしいことが起きる。それで言う通り一日一回、最後の日は7回回りました。そして雄たけびを上げたらエリコの城壁が全部倒れたんですね。ここがエリコじゃないかという考古学者が見つけた場所があるんですけど、それは外から襲ったら外側から壁が中に倒れますよね。でもその考古学者たちがここがおそらくエリコだろうと思っているところは内側から倒れているそうです。そしてそのうちの一部分は倒れてない一部分があるんですって。おそらくここがラハブの家のあったところじゃないかと言われてるんですよ。もう少し確認しないといけないですが、ある学者グループがそのように言っていますね。こうやってね、ラハブは約束した通り自分の家の窓のところに赤い紐つけたんです。そうしたらこの家にいる者は守ってくれるよというね、そういう約束でした。そうやってイスラエルの軍隊が入ってきた時に、赤い紐があるからここは襲っちゃいけないということで、そこの中にいた全員このラハブと一族ね、守られました。でエリコが治められた後、このラハブと一族はおそらく契約したユダヤ人となって、このユダヤの民と一緒に行動したと思われます。契約の中でユダヤ人となったラハブは、その後でサルマとかサルモンって呼ばれるユダヤ人と結婚しています。人によってはこれは多分偵察に行った時の2人のうちの1人じゃないかっていう人もいるんですけど、でサルマと結婚しましたね。ラハブとサルマ、その子供の名前がボアズです。ボアズ誰ですか？ボアズはルツのご主人になった人です。ルツは誰ですか？ナオミの嫁です。モアブ人のね。もうそしてルツとボアズの間に代を経てダビデが生まれますよ。ダビデがずっと子孫となったのがイエス・キリストです。この時にラハブがこの決断をしてユダヤ人の中に入ると決めなかったら、なんとここで血がとどまっていたところなんですが、神様はこのラハブをイエス・キリストの先祖として受け入れて、そしてメシアがこの地上に誕生してくださって、メシアの十字架のおかげで私たちは罪が許されて永遠の命が与えられる、こんな素晴らしい、人生を生きることができています。生まれは不幸だったでしょうね。苦しいところを通られたでしょうね。辛い人生を生きて情けないような生き方しかできなかったラハブが、神様の前に自分の人生を託して、噂で聞いただけでこの神様のことを信頼して、どうか助けてくださいという信仰告白したときに、神様はこんなに大きく用いられました。同じ神様を私たちは信じています。自分の過去がどうでも、血筋がどうでも、
どんなに弱くても足りなくても、神様がくださるその使命と、そして神様がくださる約束と、神様がくださる力を受けて、神の技をすることができるようになります。皆さんお一人一人に神様は素晴らしい計画を持っています。どんな国籍でも、どんな土でも、どんな過去があっても、素晴らしい神様計画を持っています。それを聞いてね、私をどうぞあなたの祝福の中に留めてください。祈るとき、すごい人生が起き始めます。そのことが起きて、この教会がそのような人にあふれて、今日のね、勝子さんのお証しに本当になんか習うようなお証しをいっぱい持った方がこの教会にあふれるようにお祈りしたいと思います。一緒に祈りましょう。短く静かな時を持ちますので、どうぞ今語られていることに応答なさってください。愛する神様、本当にあなたがラハブを用いてくださって、その記録を御言葉の中に残してくださってありがとうございます。私たちも小さいもの、情けないような人生を歩んだものですけど、あなたにもう一度期待します。あなたを信じます。あなたの御言葉に従います。どうか私たちの賭けをあなたが補って、私たちの足りないところあなたが埋めてくださって、どうかあなたの素晴らしいこの世界に対する計画の中に入れてくださるようにお願いいたします。この教会をもう本当に素晴らしいあなたの証人であふれさせてください。あなたに期待します。あなたに従います。イエス・キリストの尊い名前によってお祈りいたします。アーメン、アーメン。お隣の方にラハブのようになりましょうってちょっと挨拶してください。ハレルヤ、主に感謝します。もう一度、お立ちになれる方はお立ちになって賛美を捧げていきましょう。翼の三翼の影に隠し
一度キリストの中にキリストの中に恋信頼と主の力知るいかつ地なり渡る中主と共に羽ばたく我が父よおなる神静まりあなたを知る坂幕を海を越え主と共に羽ばたく我が父よおなる神静まりあなたを知る静まり静まりあなたを知る天にいます我が父よ皆をたえます御国をこの地に来らせた日ごとの糧を与え我らの罪を許したまえ試みに合わせず悪より救い出し国と力栄はどこしえに主にありアーメン国と力国と力栄はどこしえに主にありアーメン祝祷お願いします。仰ぎ恋願わくは主イエス・キリストの恵み
父なる神の愛、聖霊なる神の親しき交わり、励まし、導き、力づけが、主を信じて主に従おうと決意した一人一人とともに、またこの教会と全地の教会とともに、今より常しえまであらんこと。アーメン。どうぞお座りください。